こんにちは。2023年10月30日、月曜日午後1時40分です。特急便です。これから出発します。おい、携帯電話が Android ですかという質問が来ています。今は Android です。前は iPhone を使っていました。で、今の携帯、1円携帯ってやつで、au だったかな、そこでもらったやつなんですけども、もう1年ぐらい使っています。結構調子はいいですね。で、この携帯時代で、この YouTube も、上げておりますので、YouTube が結局1円で作られているということになります。あと、時々コメントを寄せてくださる方で、お前の考えなんてデタラメだって来るんですけどね、複数の方からですね、それはありますね。僕もそこまで確証はないです。経験則でやってるだけなんでね、どこまでデタラメかどうかわからないですけども、僕も楽しみながらやっています。どうかご容赦ください。あと皆さん、評価のこと随分気にされるんですね。そういう言われてみると僕もね、最初の頃気にしていたかもしれない。一番最初は全然気にしてなかったんですよ。で、こんなのどうでもいいやと思って、93%まで落ちました。で、その時に、仲間から、多少気にした方がいいんじゃないのって、93%なんか低いよって言われて、そうなのかなと思って、そこから気にしだしたんですよね。で、それから、上がってきて、あとは100前後、起きても97か98か99か、そのくらいです。で、ウーバーの全体、配達員全体の平均が95%ですから、96%以上の人は平均値より上なんで、そもそもそんなに気にする必要はないです。そのままの自分のやり方で大丈夫だと思います。でもどうしても気になるってことであれば、僕が紹介する次の5つのこと、やってみてください。全部やらなくてもいいです。1つでもね、随分効果あります。まずね、1つ目は、ダブル、トリプルやらないこと。って思うかもしれませんよね。件数稼ぎたい人はダブル、トリプル必須ですからね。ただ、ダブルばらしても、一つにしても、大して収入は変わりません。ただ、ひまたぎのね、クエリが、それ一つ超えないと1万円ぐらい違うとか、そういう時は僕もダブルやる時もありますけど、基本はやりません。一つ目のことはね、僕に言われなくたって、私もシングルにしてますよって人も多いんだけど、二つ目以降はね、やってない人が多いと思う。他の YouTuber さんの、配達員さんの動画を見てても、普通、お客さんのところに行って、ウーバーでーす。渡して終わりでしょ。少しぐらい挨拶するかもしれないけど、ちょっと渡して終わりですよね。で、そんな早く言わないで、インターホンでも対面でも少しゆっくり、滑舌よく、かつソフトに言います。ピンポーンって鳴らすとき、ウーバーですじゃなくて、ウーバーです。ウーバーでございますまでやらなくてもいいと思うけど、言っちゃうときもあるけど、僕は基本やってません。ウーバーです。で、対面のとき、お待たせしました。こちらお食事です。と、ちょっとゆっくり、滑舌よく、ソフトにですよ。急いでるからって、ウーバーでーすって、これはね、僕はやらないです。三つ目は、角度です。どういうことかっていうと、ちょっと下から渡します。屈伸運動みたいに半分まで降りちゃダメですよ。ちょっとだけ、何センチかだけ下から渡します。それだけで、なんとなくへり下ってるように見えます。カメラのアングルでも、下から上だったっけ、注文者から見て、配達員のが上に見えると、ちょっと偉そうに見えるんですよね。で、注文者から見て、ちょっと下、数センチでいいです。ちょっと下から行くと、そういう風には見えない。いい人に見えます。それはね、しょうがない。そういう風な、みんな人間の心理だから。だからちょっとだけね、ちょっとだけ降りて渡すと優しく見えます。その応用編で、僕の場合ですと、現金扱いの時、小銭をもらいますよね。それを、ちょっとしたお皿の上に乗っけて、下に置いて、お客さんに分かるように見せながら数えるんですよね。で、降りた、そのまんまの姿勢で、今映ってるんで下に行きませんけど、座った姿勢のままお弁当をお渡しします。そうすると、さらに
それがちょっと強調されて、へりくだったような感じになって、悪いイメージはないみたいです。やりすぎにも見えないみたい。それから4番目ですけども、受け渡しの時に、ちょっとだけね、0.5 秒だけ動作をスローにする。お客さんがお弁当を持ちます。で、パッて離すんじゃなくて、ちょっと 0.5 秒だけ手を添えてあげる。それはどういうことかっていうと、僕は配達始めてから、受け渡しの時に、その時にうまく渡せないで落としちゃったってことが4回あるんですよ。で、1回目やった後気をつけて、お気をつけてお持ちくださいってやったんだけど、それでもね、あと3回落としちゃうの。どうしたらいいかなと思って。で、その後考えて、注文者様が弁当を持ってから0.5秒間だけ、皆さんが話しても止められるように0.5秒間だけちょっと下に手を添えてるんですよ。あんまり持ちすぎるとしつこいから、その後離すんですけど、完全に向こうが持ったって分かったら手を離すっていう感じです。その時にただ何も言わないで手をそのまま持ってると、向こうとしては何かされるのかなみたいな、脅迫観念がありますからね。はい、今手を離しますよ、よろしいですかって言葉を添えながら0.5秒間だけちょっと添えます。そうすると、大切に扱ってくれてるんだなというイメージがつきます。あとその時にモスバーガーのドリンクが横から見ると真四角で、どっちが上かどっちが横かわからない時あるんですよね。配送途中ですら横にして運びたくなっちゃう時もあるぐらいで、注文者に渡した後、注文者が気がつかずに横断心するっていう可能性がなくはないですから、その時お渡しする時にこっちが上ですっていうことは添えて、はい、手離しますよはやっています。あと5つ目は、顔を上げないお辞儀です。これは熟成40分とか50分とか持っていくときで、自分自身もなんかすごい渋滞巻き込まれたりして、自転車でもあります。夕方の渋滞時、信号にも何度も捕まって、もうだいぶ遅くなってしまった。あるいは、もう熟成なのに、坂の上のすごく大変なとこ持ってって、時間かかってしまった。そういう時は、お客様ご立腹してます。バッと必死ですから。そういう時に最後ね、お渡しした後、ありがとうございましたって目線をつけながら挨拶するんじゃなくて、完全に45度お辞儀しちゃう。で、お客様がバタンって閉めるまで顔を上げない。もしお客様がお見送りしてくれた場合は、このままこうやって下がっていく必要はないですけども、だいたいご立腹してるときはバンって閉めますから、その時にこのままで終わらすんです。向こうは配達員にはバッとしづらいです。今の5つをやってもバッと来るときは来ます。しょうがないです。あと忘れがちなのはお店の方ね。お店の方で商品もらうときも少しゆっくりめに話して、ウーバーですじゃなくて、ウーバーです。で、番号は何番ですかって聞かれたら、これ、1、2、3、4、5です。ゆっくり言うんです。で、商品もらうとき、お預かりします。ゆっくり言うんです。ことも向こうも、いってらっしゃいとか、お気をつけてってやってくれますから。ね。それから商品破損をやらかしてしまった場合、これはバットをつけられます。お店が原因でも、配達員原因でもバットつけられます。で、こちらからも、お客様の方にクレーム出してくださいとお願いします。そうすれば、商品代金返金してもらえるからね。で、その時に、バットを一つ私の増えます。それはしょうがないです。あともう一つ、無理難題言う注文者さんがたまにいます。例えば、東葛西。マクドナルド届けたらね、この、ナゲットのソースは3種類あるはずだって言うんですよ。で、当時のウーバーとマクドナルドのキャンペーンの規定で2個までしかあげられない。で、コメントについてたけど、2個しか持ってかなかったんです。そしたら、3個もう1つ持ってこいと。1回マクドナルドに帰ってもう1回配達しろって言うんです。そこまでの要求はちょっと理不尽ですので、私は、それはできかねます。お断りしました。で、向こうは、バットつける気満々で、あなたはそういう配達員なんですかって言うから、そうです。申し訳ございません。って帰ってきました。それをね、自分のバットをもらわないがために戻って配達してしまうと、他の配達員に
迷惑がかかります。他の配達員もやらなければいけなくなっちゃうから。規定でダメだってことは、ダメで断ります。で、バット一つもらいます。わざとね。いつもの公園的です。ガストさんで食事してまして、どうせならないだろうと思って、ずーっとオンにしてたんですけど、3回になりまして、全部拒否しました。ご飯食べて終わって、出てきたら、なりません。ならない公園で待機です。さっきの話の延長っていうか、思い出したことが一つあるんですけども、僕いつも出発するときに、自分でマップ先に確認してから覚えて行った方がいいですよって言ってるんですけども、バットもらわない、コツの一つにもそれがなりうるんですよね。向こう行ってからね、で、探しながらうろちょろしてると、こいつ何やってんだろう、早く来ればいいのにな、みたいな話になっちゃうんですけどね、こっちからね、出るときに時間をかける分には、あんまり注文者は気にしないんですよね。まだ出発してないんだぐらいで終わっちゃう。だから、そのバットもらわない、コツという考えでも、地図をね、出発の時に見ていった方がいいですよ。その延長で、おしっこをしたくなった時の、ことですけども、ピックに行く途中でトイレがなかった。で、ドロップに行く途中でトイレがあった。で、ドロップ先の近くでトイレとかで止まってると、やっぱり何やってんだって話になるんだけど、ドロップまで5キロも6キロもあるときに、出発地点から近いトイレでちょっと小便するには全然注文者にはわからないみたい。ただ、お弁当を持ちながらトイレ入ってっちゃダメよ。ちょっと置いといてね。ロザンソ公園待機です。読み方はロザンソでいいんでしょうか。初めてここで待機するんですけどね。なんもないです。猫ちゃんが2匹いるだけでなんもないです。潜水公園待機です。ここも待機するの久しぶりです。ここの公園は今年3月かな、リニューアルして綺麗になって気持ちはいいんですよね。この公園で大河ドラマ1話見終わってしまいました。1個になったんだけど、すごく遠くてね、今日4件になってて、なんかうまく撮れません。ちょっと移動します。いつもの公園体験に戻りました。ここで、9時まで待ちます。初受けです。ダブルばらしてシングルいきます。1件目ドロップ浅野です。伊東津に戻ってオフラインしました。先週の金土ちょっと忙しくしましたけども、今日また暇に戻りました。運転率は 3%、ドーンと落ちました。先週は月火水木ほとんど仕事ありませんで、副業の方多くしましたけども、今週も同じかなということで、今日は朝ちょっとやりましたけども、明日明後日も同じように副業中心にやります。ウーバーはまたそれ終わってから夕方だけです。また明日失礼いたします。